交通規制や道幅に注意して走行してください。その先、目的地周辺です。その道は？ちょっと待ってちょっと待って。その道が多分、これ行くともうまた橋渡ってしまうに。これ多分これ。さっきの道ね。うん。めっちゃこの辺。これか。あ、違うな。これか。いける？いける？いけるいける。多分ここで合っとると思う。道渡ったらどうするだ？なんか行ってみたかな。あ、やっとる。あ、合っとる。ここ。ここ？どこを道路を挟んで。でもさ、もう終わりそうじゃない？ハトかと思った。は？ハトかと思った。狭い？いや、結構広いはずだな。でも終わり、こっちにはもう行けないよ。そっちは無理だね。ちょっと待ってね。下道？下道。はい。まあ、わからん。およそ4キロ先、斜め左方向です。なんか610円っていうのがあったっけ？マス通っても610円。この先、カーブがあります。いいわ、ここ。ほら。いいね。ああ、いいね。夜は良くない？最高だね。こういうとこのキャンプ場がいいわ。景色いいね。住宅街を走ってるね。車来た。しかもトラックかい。よかったくさいた。旅しよう。合ってんの？乗っとるみたい。水分林道だと。水分じゃないが、みくまり。そうだった。見くまりだったね。まもなく左方向です。その先200メートルで目的地周辺です。これか。左方向です。まもなく目的地です。
よ。引っ掛けるやつどれかやな。これ。あ、ロープがいるな。ロープもいるけど、先荷物入れる？そうだね、ちょっと待って。ああ、そうそう。お疲れ。これ、寒い。ああ、うまい。それは外じゃなくて帰りや。まずいやつか。まずくないかもしれないね、今度は。ジュさんどっちにしたっけ、こっちにしたっけ？どっちでも。私は普通のやつにしよう。こっちでいいわ。磁石つけてすごいな。改善報告だ。でなくならんようになる。足大丈夫かいな。はい。OK。何個にしよう。あんたもう何でしょう。1個だけ食べてみたい。包丁取ってもらってもいい？え？包丁。
せんべいみたい。これでもやばい。明日のこと考えると今日中にやっとかなきゃいけない。今晩だってひどいことするでしょ。ちゃんと黄色でいい？いいよ。本当に？私黄色で塗ってあげるか？いいよね、あんた寒いの。